チャオ、あっちゃんです。先日みんなにね教えてくださいっていう動画、タイトル忘れちゃった、ご協力お願いしますっていう動画を上げて、みんなにねちょっとなんていうのかな、あっチャンネルを良くするのに何かアイデアないですかって動画出したら321件コメントいただきました。ありがとうございました。で、ようやく全て読み終わらせていただきました。大半ほとんどがまず掃除しろ、はい、とあと身だしなみ、あとまあいろいろと書いてくれてました。いやありがたいなと思って、やっぱりあっちゃんのこと見てくれてて、であっチャンネルを良くするためにこうしたらいいよっていうアドバイス、普通やったらねなんていうのかな、もうこんな配信じゃダメだわって、もう3年見てきて見切りをつけてね去っていかれても当然やのに、まだやっぱりここ構成合わせって言ってくれるってありがたいなと思ってね、そのことにねやっぱり去年の末からいろいろね悩んできて、で今年の頭にねちょっとねあっちゃん気づかされたんね。実はね2日の日に映画を見に行って、シュガーラッシュオンラインね、それ見に行ってきて、ちょっとねほんまにこれ変わるチャンスやなっていうことを実感してきて、であっちゃんは今年マジで変わる気持ちでやってます。でこれが失敗したらもうあっチャンネルは今年っていうか永遠に終わりやと思ってんねんね。 YouTube では生きていかれへん、いやこのね世の中で生きていくことすら無理なんだろうなって、だからもうそれやったらねクラゲのように生きるしかない、クラゲのようにっていうかね、もう細々ひっそりとね生きるしかないのかなと、表舞台でねやっていく人間じゃないんやなって見切りをつける一つのあっちゃんの判断材料かなとは思ってんねんね。でその中でやっぱりみんなからもらってる意見の中で一番やっぱ多かったのが掃除しなさい。確かにそうやねん、人間ねやっぱり一番何が大事なのかって言ったらまず身だしなみ、その中でも家の掃除が大事なんよね。それをね忙しいとかやらないといけないっていう優先順位を間違えてね後回しにしてきた自分が悪い、まあ、もちろんそう、これもここ数ヶ月数年、数ヶ月にわたってじゃないね、かなり長い時間やってきたんね。みきちゃんがねいなくなって全く掃除をしてない、いや掃除をしてないわけじゃない、いや掃除をしてない、どう言ったらいいのかな、部屋がいっぱいあるから押し込んだだけだから、掃除するんやったら全ての部屋のものを捨てないといけない、それぐらいで、今使える部屋この部屋ねと隣の部屋と隣の部屋3部屋とキッチンだけ、2階のスペースしか使われへん、3階はもう使えへん状態、まあ、使えへんことはないんやけど、いろんな荷物を押し込んだりしてる、もう全てを捨てないと始まらないってあっちゃんは思ってる。で2階だってだんだん荷物が押してきて、もう捨てていかないと仕方ないっていうのを分かってる。お掃除する、まず捨てることから始めないといけないなって実感してる中で、やっぱり自分でも分かってんねんね、分かってる中でできへん、いやできへんところは何にあるのかって言ったら自分の甘えにあるんよね。そこのところスイッチ入れないといけないっていうスイッチをみんなに入れてもらって、自分でも入れないといけないいけないと思いながらなかなか入らへんスイッチ、今年はスイッチ入れたいと思ってます。あと身だしなみ、もちろんね女の子として生きていく、いや女の子としてじゃなく男として生きていく、いやおかまとして生きていく、いや世の中で生きていく、 YouTube でみんなにこう見てもらって生きていく中でやっぱり身だしなみっていうのは大事なんよね、まあ、見てくれ、やっぱ髪型一つ、お洋服一つ、ね、仕草一つ、まあ、この周りのねこの映る環境全てにおいて綺麗さっぱりすることが大事なんやなって、じゃ分かってんねんけども、これ言われやんでも分かるんよね、でも言われへんかったら分からへんのよね。そう言ってくれてありがとうやねん。みんなにやっぱり聞くっていうのは自分の中でも分かってるのを最終確認っていうのかな、やっぱりみんなが言ってくれてることっていうのはあっちゃんもう気づいててやらないといけないことなんよ。だからそれに気づきながら何年も何年も逃げてきた自分が悪い、そこのところに立ち向かうのが今年でないとダメやねんなってあっちゃん思ってんねんね。だからみんなに見てもらうわけでもなく
自分で自分を納得させるために片付けとかそういうところをやっていかないといけない。で、いろいろアドバイスくれててね、きれいさっぱり片付けろ、業者を入れろとかね言ってくれてる人もいてるけど、逆に1日10分でもいい、15分でもいい、同じところを片付けろ、1週間毎日じゃなくてもいい、1週間2回でもいい、決まった日に片付けろって言ってくれてる。いやもうその通りやと思うね。自分の中で1日何時から何時まで、1週間にやったら何日と何日って決めて掃除する、すごい大事なことやと思うねんね。本当ありがたいなって、あっちゃんの性格を分かってくれた上でそういう答えをしてくれてるんやろなって思って、すっごく嬉しかった、ありがとうございました。でやっぱりね、2019年、どうしようかどうしようかって迷いながらもね、やってきてる YouTube、 やっぱりあっちゃんは2019年も20年もにさ、ね、あっちゃんの命ある限り YouTube を続けていこうって決意した。やっぱりみんながねこうやって応援してくれてる、そしてみんながあっちゃんのことを見てくれてる、であっちゃんも分かってるようで分かってない自分のことをみんなが分かってくれてるっていうのは、それだけあっちゃんのことを見てくれてて、そしてあっちゃんのことを真剣に見てくれてる、あっちゃんのことを親身に思ってくれてる、だから言ってくれるんやなっていうのがすっごい気づいてね、ほんまありがたいなと思って、これ4日に出した動画やねんけど、今日7日ね、なんか3日ぐらいかけてようやく全てを読み終わった。ほんとありがとうございました。うん、でね、その中でね、やっぱりね、なんで変わらなあかんの、変わる必要ないよって書いてくれてる人も何人もおったんね。そう、あっちゃんのことね見てくれてて、そのままのあっちゃんじゃダメなのとか、ありのままでいいと思うよって、とにかく突っ走らず続けることとかね、そのままでいいって書いてくれてる人も何人もいてんねんね。焦らずマイペースでねとかね、ブレないことだよって言ってくれてる。まあそんな感じにね、あっちゃんのままでいいじゃんっていうの言ってくれてる人、はい、もちろん、他にもね、いっぱいおったね、今のあっちゃんを見て、今のあっちゃんが好きで見てる、だから、なんで変わるのって言ってくれてるんですよ。ありがとうございます。その通りです。やっぱり応援してくれてる人は今のこの現状のあっちゃんを見て、応援してくれてる。そこであっちゃんが変わることによって、なんかちょっと違うな、応援対象じゃないなって思われるのもお互いによくいいことじゃないと思うね。だからそこは変わらない。だからこれ相反することですごく難しいことやと思うんだけど、難しいことに立ち向かうのはあっちゃんの好きなことなのね、だから今のあっちゃんを変えずに、そしていい方向に変わっていく。難しいね。だから汚いお部屋のあっちゃんが好きな人っていてないはずやね。汚いお部屋でおってもいいよ、でも綺麗なお部屋におっても嫌いにならないよって言ってくれる人いてるよね。で、もう頭髪の毛こんなくちゃーってなってるあっちゃん、汚い服着てるあっちゃん、ボロボロの服着てるあっちゃん好きだよ、でも綺麗な服着替えたらそれはそれでいいよ、いつもすっぴんでボサボサな顔してるけどもメイクしたら下でいいよ、そう、そこは変わっても嫌いになられへんってあっちゃん思うね。だからそういうところを変えていくの中で、あっちゃんの生活一本だけ筋通したところだけは変えない。で、ダメなものはダメ、嫌なものは嫌、そこはあっちゃんは通していく。でも変わらないといけないとこは変わっていく。そういうあっちゃんで言ったらね、今までから応援してくれてる人は応援し続けてくれると思うし、で、変わったら変わったで、頑張ったねって言って応援してくれる人もいてたり、新規さんで、いや頑張ってるあっちゃん見て楽しいわと思ってくれるかもわからへん。だからあっちゃん今年から頑張るあっちゃんになります。でも生き様は頑張らないあっちゃんでいきます。相反することを可能にするのがあっちゃんです。はい、ということでね、あっちゃんはいろいろまたこれからも、あっちゃんねるやからってこんな塩らしくね、いつも毎日毎日、いやみんなありがとうありがとうっていうあっちゃんの気持ちはある、でもかっちゅうてあっちゃんの思いを伝えることもします。やっぱりなんていうのかな、好きなことをして生きていく。で、常識を、一般の常識は非常識で、自分が納得できないことはしない、それは徹底してやります。変わらない、変えない、だって変えたらあっちゃんじゃなくなるから。だから常識は疑います。一般常識でやらないといけないことはしない、でもあっちゃんの中でやった方がいいなと思うことはやっていく。で、
いくらいいことを教えてもらってもあっちゃんの中に落とし込んで自分が納得できへんことはしない。でもいくらあっちゃんが思ってない考えてないことでもアドバイスしてもらって、あ、それいいじゃんって思ったらあっちゃんは変えていく、うん、そういうあっちゃんでいきたいなと思ってんねんね。だから2018年から19年にこう移り変わって、あっちゃんの気持ちも2018年はものすごくね、前も言った通り迷ってね、自分でも瞑想してた年やねんね。でどうやって生きていっていいのか、ね、だから本当に YouTube やっていいのかな、このまま続けていいのかな、でも反発がある、だからそれを跳ねのけないと、その反発っていうかあっちゃんに対する反対意見を跳ねのけへんかった、自分を保てへんかった、そこでその意見に負けてしまったらもう多分おそらく YouTube はやってなかったでしょう、今までやって続かなかったでしょう、春先の間に終わってたでしょう、心を病んでしまってね。でもそこを乗り越えたのは反対意見に対するあっちゃんの怒りっていうの、反対意見を吹き飛ばすバイタリティやったと思うね。でもその間違った方向に持っていくんじゃなく、その反対意見をうまく武器に使って伸びていく方法があるんよね。それに気づいたん今年は。だから今年はその方向でいきます。これで1年間やってみて、またダメだなと思ったら方向転換あっちゃんもするし、みんなも押し言って言うんで、ね、そこは違うよって言ってくれたら嬉しいんで、そんな感じでね、あっちゃんは2019年、50歳になって生まれ変わるあっちゃんでやっていきたいと思う。でその中でやっぱり性同一性障害で女の子っていう認定が下りて、体は男として生まれてきて、それやったら両方うまく使えばいい、ね、性格、ね、生き様、今までの、通ってきた道、全てを活かせばいいねんね。否定するんじゃなく、活かせるところは活かせればいい。だってね、男で生きることがすっごく嫌やったあっちゃんやねんけども、全てが全てダメなものでもなかった。男で生きることの良さもあったし、女で生きる良さもある。女として生きたいっていう気持ちもある。男としてもう生きたくない、男として見られたくないっていう気持ちもあるけども、男として生きた30年間で得たものもある。その得たものも生かすっていうのも生き様やと思うんだよね、うん、ちょっと難しいけどもね、うまく伝えられへんねんけども、あっちゃんはそんな感じで今年はやっていきたいなと思ってんねんね。ちょっと髪の毛がかゆい、はい、ということでね、今年2019年はさらなる飛躍のために、みんなにまたね、いろいろ無理言ったりお願いしたりするかもわからへんけども、あっちゃんはより良いチャンネルにして、みんなに還元できることっていうのは、みんなが動画を見て喜んでくれることやと思うね。みんなが良くなったねって言ってくれることやと思うね。だから動画を減らすことによって時間が空いてきた、時間が空いてくることによって動画を編集する時間もできてきた、ね、そういうことによって動画のスキルも上げられると思うし、でいろんなものを紹介するものにしてもね、新しいものを手に入れることもできる、そうするための、資金を稼ぐこともできる、いろんなことにね目を向けられるようになってきた。その中で YouTube 一本で今のところはやってるけども、 YouTube 一本じゃなくまた違う方向に、行く場合もある。もちろん YouTube はやめません。 YouTube をメインでやっていく、その上でサブで何か違うことをやるかもわからない。そこのところは何をするか、まだそこは全然決まってないんやけども、またいろんなこともやっていく、世界観を広げるためにいろんなことをやっていこうと思うしね。そういうことでね、あっチャンネルはいい方向に行けばなと自分で思いながら、楽しくわちゃわちゃやっていきたいなと思ってね、そんなこんなでね、本当に1月4日のね、みんな忙しい中ね、そうやったら321件のコメント、みんな忙しい時間割いてまで、こんなあっちゃんのためにね、ほんまに親身になってね、長文書いてくれてる人、いろいろね、親身に書いてくれてる人、いろんなこと書いてくれてる人ね、ほんまにその中で本当ありがたい、うん、って思った。だからね、どうせ変わらへんやろっていう意見もかなり多いね。そう言うてる人は変わらへんやろ、だから見届けてやるぜって書いてくれてるってあっちゃん思ってんねんね、うん、だからまあ見届けてくれるっていうのがありがたい。これからね、あっちゃんがどう変わっていくか見届けてくれる、いやもうここで見切りつけてさようならする、それはそれで仕方ないと思うし、いやこの1年間そこまで変わるってなったら見届けてやろうじゃないのって思ってくれてる人、いろんな人がいてる中でね、今、登録人数が8575人、それ書いてた時点でね、4日の時点で8530人がそんなに、そこからさらに40人も増えてね、たった3日で、ね、
本当ありがたいことです、そんな感じでね、やっぱり、その登録してくれるっていうのは今後あっちゃんの、ね、可能性を、見てくれるっていう人やとあっちゃんは信じてるんでね、これからあっチャンネル、ね、あの全力でやっていきたいと思います。で、裏あっチャンネルは裏あっチャンネルであっちゃんの弱いところで語る趣味のチャンネルやから、全くあっチャンネルとは別やねんけどもね、かっちゅって裏あっチャンネルであっチャンネルふざけんなこんなことコメントしやがってっていうことはしない。あっちゃんはそういう気持ち全くないからね、今もみんなは本当にいろんな意見くれるけど、ありがたい人やとしか思えへんようになってきて、これは何かっていうと、いろんなあっちゃんの気づきもあって、これまた違う動画で話そうとは思ってんねんけど、シュガーラッシュオンラインっていう映画を見て、そこでかなりあっちゃんは頭の中をかき混ぜられた、脳みその中にね、なんか脳みその中に廃翼燃料をぶち込まれたような気分どんな例えやねんね、ほんまにね、人生の根幹を覆された気分な映画やった。子供向けのね、ディズニーのアニメやのに、50歳のね、ね、人生を覆すような、映画やった。すごい良かった。だからそこですごい気づきがあったから、あっちゃんは全力で YouTube でやっていく。いや、YouTube で生きていっていい人なんだなって自分では思った。いや、YouTube はあっちゃんのためにあるコンテンツなんやなって思えるようになってきた。だから YouTube で、このあっちゃんの残りの人生全力投入します。で、全力投球します。投入してないですよね。全力であっちゃんは YouTube をやっていきます。これであっちゃんの命が尽きるまで YouTube で生きていこうってあっちゃんは誓いました。だからね、やっぱりいろんなことやってきたけど、この道はあっちゃんの間違えた道でもない。やっぱり運命っていうのは、敷かれたレールの上で歩かされてるんやなって思った。 YouTube に出会って YouTuber になってね、こうやって人生を送っていく上で、やっぱり自分の人生においてかなり大きな分岐点やったんよね。 YouTube に動画を投稿するっていうのはね、またそれもいつかお話しするかもわからへんけどね、 YouTube は本当、あっちゃんの、ね、すごく合ってるコンテンツやなって思いました。はい、ということで、みんなにお願い、ご協力お願いしますっていう動画のコメント321件の人がね見てくれて、で、グッドマーク62件、普通の動画でちょっと多いで、バッドマーク549件っていうことは、かなりの人がこの動画を気にしてくれてる。気にせえへん人はバッドマークなんか押さへんからね、バッドマークを押してくれるっていうのは気にしてくれてるんやなと思って、本当ありがたいなと思いました。はい、ということで今日のあっちゃん、ね、ご協力お願いしますっていうね動画に対していろんなアドバイスコメントをいただいてね、一個一個ねコメントにお答えしてるのが一番やと思うんだけどもね、それが今ちょっと、すごい数なんでね、多分300件のコメント全てにお返しするとね、もう3時間4時間の動画になっちゃうと思うんだけど、だからちょっとね、もうざっくりとこんな感じでお答えさせてもらうけどもね、いろいろコメントくれた人、見ててください。みんなのね意見を取り入れて、みんなが喜んでくれる。で、ただ単にみんなの意見を取り入れて真面目ちゃんなあっチャンネルになってしまうと、多分見てくれる人はいなくなるでしょう。そうじゃなく、今のこのおバカあっちゃんのままみんなの意見を取り入れていいチャンネルに持っていきたい。それがあっちゃんの願いであって、あっちゃんが今今年やらないといけないことやと思ってるんでね、その方向でやっていくんで、ぜひぜひあっチャンネル期待しててください。かなり自分で自分のハードル上げます。で、1年後半年後1年後あっちゃん変わったなと思ったら、それはみんなが見てくれて変わったなと思ってくれたら、そこで応援してくれたら嬉しいです。はい、ということで、で、それで半年後1年後変わってへんこいつあかんわと思ったら離れてくれたらそれでいいです。そんな感じでこの1年間あっちゃんをねちょっと温かい目で見守ってくれたら本当嬉しいです。ということでね、本当皆様ありがとうございました。これからも全力投入で全力投球で、あっチャンネルやっていきたいと思います。ではまたね、バイバイ。本当ありがとうございました。